ってしょうがないじゃない。愛してしまったんだもの。ステラが私を狂わせたのはなぜ。真っ赤なグラス、真っ赤なヒール、真っ赤なルージュ、真っ赤なローズ。すれ違う男たち、誰もが振り返る。左手には花束、右手には約束を。走り出した衝動は